はい、皆さんこんにちは。カーライフナビゲーターの阿部友です。僕のレガシーね、オールペンしました。ね。っていうのは冗談で、これ僕の知人の、レガシーです。はい。僕の動画をこういろいろ見ていただいて、阿部友仕様にしてほしいっていうことでね、とりあえず各部リフレッシュね、してほしいってことで、お預かりしました。はい。僕と同じですね、全く同じじゃないけど6気筒で、オートマかな、これはオートマで年式はほとんど一緒かな。数ヶ月2ヶ月ぐらいしか違わない。もうほとんど僕と同じような、で走行距離13万キロですね。ワンオーナーですね。新車から乗られてるってことで、はい。で僕のは14万5000キロなんですが、僕のより全然程度がいいですね。やっぱり大切に乗られてきたっていうのはパッと見で、感じ取れます。はい、で僕もまだねいろいろ把握してないんで、とりあえず乗ってね、現状のコンディションっていうのをね、乗った感じどうなのかっていうのをやっていきたいと思いますね。早速じゃあ乗りに行きましょう。はい、はい、それではですね、このレガシーですね、3.0R、水平対向6気筒で、5速 AT の組み合わせですね。こちらをね、試乗してまず試乗して、現状の車の、コンディションというか状態というのを確認していきたいと思います。いいね、このアイボリーのね、このレーザーの感じがすごくいいね。明るくて車内がいいなと思います。はい。じゃあエンジンかけます。エンジンはねすごく静かですね。13万キロ走ってますが、僕のとねそんなに距離が変わりません。僕のは14万5000キロ、こちら13万キロ。僕のより程度がいいです。もうエンジンかけてちょっとアイドリング聞いただけでねすごく静か。僕のエンジンより静か。これはねワンオーナーでね大切に乗られてきたっていうのが分かる瞬間というか分かりますね。ちょっと走らしてこの時点でねちょっとリア回りかな、なんかこう足のバタつきというか、ガターを感じますかね。多少でもスタビリンク、その他ブッシュ類が若干へたってるのかなと。そしてねフロントショックですね。フロントショックかな、なんかもう音出てますね。ビルシュタインダメになってますね。13万キロです。よく持ってくれたと思います。これはビルシュタインはもう寿命、その他ブッシュもへたってるかな。で車はね割とこうビシッと走るんですよ、現状ね。車自体が持っているその潜在能力っていうか、もともと持っているこの能力がね、すごい高いからね。直進安定性とか、なんか多少へたれたぐらいじゃね、まっすぐ走んなくなっちゃうとかね、安定しないとか、そういうのはないかな。でもやっぱりちょっとやっぱ足回りのこうへたりは結構感じますね。そうだね、やっぱガタつきがあるかな。いいね、このオートマとの組み合わせすごくいいね。なんかよりこう滑らかさを感じやすいっていうか、なんか、これはこれでこう穏やかに乗れていいなこれ。そんなに違和感ないかな。とりあえずその足回りのブッシュ類がこう総合的にへたれてるというような感じかな。
ジンはほんと静かで滑らかで、確かにその、このエンジンの特性上、低速はね、この3リッターの割にはパンチがないような感じはしますけども、これは問題ないっていうかね、別に逆に乗りやすいって感じがするな。ハブベアリングのうなりもないな。13万キロだからね、そろそろこう交換時期っていうか、音が鳴り始めるでもおかしくないような時期ですが、まだ使えそうですね。僕のは12万8000キロでダメになりましたけど、乗り方なんだよね。やっぱりこうカーブをさ、勢いよく曲がったりとか、結構攻めてるとハブに負担がかかるから、この車は、ちゃんとこうおとなしく変にこう乗られてないんで、ワンオーナーでね大切に乗られてる、現在もワンオーナーでこう新車からね大切にこう乗られてる車なんで、タイヤがね今現在スタッドレスね、古いスタッドレスがついてるんで、この車の本当の能力っていうのはね発揮できないような状態なんですが、こんな感じでね法定速度時速50キロ、近辺で走ってる分には全くこう特に問題はないんで、大丈夫かな。こうマニュアルモードのレスポンスもいいし、ただ足のバタつきは若干やっぱり感じるな。ちょっとバイクを譲ってあげましょうね。せっかく観光地に来てるわけですから。やべ、今度速い車来ちゃった。 S2000 来ちゃったよS2000 も譲ってあげましょう。せっかくね日光って観光地に来ていただいてるんですから。よいしょ。気持ちよくね観光してきてる人には気持ちよく走ってもらいたいと、これがね日光市民である僕の願いです。はい、というわけでね、乗ってまいりましたね。じゃあ軽く見ていきましょうか。エンジンルームでも見ようかね。エンジンルーム見ていきましょう。はい、このレガシーね、アップライト的には僕と全く一緒ですね。 B 型です。依頼受けてるのはね、パワーステポンプ交換してほしいっていうことで、パワーステポンプで、あとこのホース類は交換してあげます。パワーステに違和感が出てきたっていうことで、これはじゃあ交換しましょうっていうことでね。で、僕が気づいた点はね、これね、アッパーマウントもヒビヒビだね。これはもうね、ビリシュタイン、新品のビリシュタインとともに全部変えます。あと下回りいろいろね、要望というか依頼を受けてますのでね、そちらを作業していきたいと思います。それは後ほど説明いたします。というわけでね、今回は短い動画になりましたけども、これからね、このレガシーをね、リフレッシュっていうか再生していきたいと思います。どうしようか、動画のタイトル、PP レガシー再生計画、リフレッシュ計画。今のこの時点ではね、動画のタイトルは決めかねているんですけども、いろいろ考えてやっていきたいと思います。とりあえず第1弾として、試乗してね、不具合箇所、洗い出しっていうか、もうちょっと僕見てんだよね。とりあえず今エンジンルーム確認したところね、アッパーマウントがもうヒビヒビっていうことで、あとフレキシブルタワーバーとかね、STI のピッチングストッパーもつけてほしいっていうことでね、いろいろご依頼を受けてます。あとロアームブッシュ、ロアームのブッシュを STI に変えるですね。あとはクロスメンバーボルトですね。ボルトのつばがちょっと太いっていうか厚いクロスメンバーボルトを前後交換、それとですね、ステアリングラックのマウントブッシュ、そちらを社外品のねちょっと強化品に交換、スタビリンク
ですね。あとスタビライザーブッシュの交換。はい。あとね、リアのラテラルリンクっていうのかな、あれは。ですね、ピロリンクあるじゃないですか、STI の。リアのね、アームのところ。あれを STI 製のピロボール式に交換します。その他、もろもろですね。エンジンオイル交換とかも一緒にやっちゃいます。なんかあったかな、他に。あとビルシュタインね、足回りも総交換、新品、ビルシュタインの新品をですね、入れます。はい。で、車高はね、絶対下げたくないってことで、バーネーはそのまんま使うかな。いろいろ予算とかね、いろいろそういう部品の欠品とかね、そういう兼ね合いもありますんで、そういうのは相談しながらね、理想のオーナーさんの理想の車に、仕上げていきたいなと思います。はい。というわけで、第1弾はこれ終了です。ご視聴いただきましてありがとうございました。これがずっとね続きますんで、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。